こんにちは、伊藤靖子です。今日もスタートいたしましょう。今日は身長と似合うの関係です。今日は皆様からいただきましたご質問にお答えさせていただきます。身長と似合う似合わない柄や生地感の関係を知りたいですというご質問をいただきました。これについてお答えをしたいと思います。このように東京日本橋着物を楽しむ学校は着物初心者の皆様からいただきましたご質問にお答えをしたり、それからお役に立つと思われる内容を毎日のように発信しております。ぜひお早めにチャンネル登録をなさって継続してご覧ください。さて、身長と似合う似合わないの関係ですね。例えば背が高い方とか小柄な方とか、それから155センチとか160センチの方のこの身長と着物の似合う似合わないですね、柄とか生地の生地感ということですね。まず柄から考えますと、小さい柄とか伸びやかな柄がどのような身長の方に似合うの似合わないのというようなことがあるのかないのかということなのかもしれません。例えば背が高い方というのは伸びやかな柄がお似合いになりますよね。それから例えば大きな柄というのもお似合いになるかもしれません。逆に小柄な方というのはあまり大きな柄は難しいのですかというようなことがあるのですかないのですかということですね。まず柄に関してですけれども、身長と柄の関係よりももっと大きな問題があります。で、そのことはもう一つのご質問であります生地感、生地の、風合いですね、光沢とか、こう、もこもこしたとか、こういろんな生地の風合いが違うということですかね。そういうことが身長と関係ありますかということなんですけれども、これは身長とは直接関係ないことが多いです。それよりもバランスですね。バランスが良ければいい。大きな柄でも、小柄な方がバランスよくお召しいただければいいというのはあります。ただですね、その大きな柄をこの上前に書いているときに、背があまりお高くない方がお召しになると柄が隠れてしまうということがあるんですね。ですから、そういう柄はあまりこう、まあ、身長というよりも、この帯下の長さですけれども、足の長さといいますか、腰から下の長さがあまり長くない方がそういう大きな柄をお召しになると大きい柄が隠れてしまうということはあります。ですが、では大きい柄が背が低い方に対して似合わないかというとそんなことはないんです。小柄な方でも大柄がバランスよく描かれているものはお召しになることができますし、着こなすことができます。それからここに大きい柄というのもありますね。こういう大きい柄は小柄な方に合わないですか？そんなことはないですよね。これもバランスです。ですから、身長に対して柄や、それから生地の風合いもそうです。風合いもバランスが良ければ合います。で、それ以上に大きい問題として個性というのがあるんですね。個性によって好き嫌いというのがございます。伸びやかな柄とか、それから大きい柄が好きだとか、それよりももっと密集したたくさんの柄が好き、小さい柄が好きですという個性による好みの違いがありますので、例えば可愛い柄が好きな方というのは大きな柄はあんまり好きじゃなかったりするんですね。大きくてゆったりして伸びやかでとかスタイリッシュというのは求めてないです。もっと密集して細かくてが好きで、方や他の個性の方は複雑な込み入った素材感や柄が好き。もうこれは個性になるので、身長よりも個性の方がぐっと強い力を持っているんです。ですから長身の方で例えば可愛い柄が好きな方というのはもう伸びやかな柄じゃなくて、もう小さいもう 金魚やラバやそれから小花やっていう小さい柄がいっぱい入ったものが好き。で、そういうものをスラッとした長身の中で着こなしていらっしゃると思います。で、それは身長に関係なく素敵に見えるんですね。ですから、この質問に関してお答えすると、
身長とが生地感の似合う似合わないというのは直接的な関係はありません。ありません。それ以上に個性の方が重要です。ということになります。この表をご覧ください。身長に対して柄は大きさの影響を受けるものもありますが、バランスで解決できることが多いです。それに対して素材は身長に関係なく個性に大きく影響を受けます。小さい柄が好きとか伸びやかな柄が好きというのは個性です。柄と素材の好みは身長よりも個性の影響が大きいです。もう一つお答えをいたします。総絞りの着物、ひったとかは顧問になりますか？総絞りの着物、ひったとかは顧問になりますか？という質問です。はい、顧問の中に入ります。顧問の中に入ります。ただですね、豪華さがもっと高くなるんですね。本ビッタ、ひったの絞りとかって言いますと、生地のボリューム感が高くて、それからリンズの生地を使っておりますし、光沢感もあるんですね。光沢感があって、それから凹凸がとてもあるので、光を反射する率が高いので、かなり豪華に見えるんです。ですから、コモンの中でも格は高いですね。一般的な着物の格というのがあります。留め袖、それから訪問着、付け下げ、小紋、紬というような格がありまして、その中で本ビッタの総柄というのは小紋の位置づけにはなるんですが、染め方がかなり豪華さがございますので、付け下げの格のようにして着ていただくことができます。ですから付け下げの格ですかって言われると、小紋の格ということに間違いはありません。間違いはないんですが、庶民的なということではないですね。皆様が訪問着を着てらっしゃるところに少し控えめに着ていくというようなシーンでも着ていただくことができます。ですからちょっとイレギュラーな扱いになるんですが、そのような格になってまいります。さて、今日の内容はいかがでしたでしょうか。皆様のご質問にお答えをさせていただきました。ご意見や感想をお寄せください。また今日の着物クイズです。本ビッタの総柄のお着物は顧問でしょうか、顧問ではないのでしょうか。このように東京日本橋着物を楽しむ学校は、初心者の皆様のお役に立つ内容を毎日のように発信しておりますので、ぜひお早めにチャンネル登録をなさって継続してご覧ください。また第4回世界着物フォトコンを開催しております。ぜひ皆様の着物姿をインスタグラムや、それから LINE、そして検証サイトがございますので、そちらからご応募ください。1月末に締め切って優秀作品に商品券を差し上げております。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございました。またお会いいたしましょう。